こんにちは、レミです。ただいま、七五三特集と題しまして、七五三に役立つ情報をシリーズで発信中です。前回の長襦袢の着せ方に続いて、七五三の7歳さんの着物を着せつけていきます。では、早速始めていきますね。そしたら次に、腰紐を使って着丈を決めていきます。で、この今着物を羽織った状態なので、一旦ずっと上に上げてしまいますね。上げて、後ろの長さ決めます。後ろはだいたい床スレスレぐらい。お子様はあんまり長いと裾を踏んだりして転倒すると危ないので、あまり長くはしてません。でも床スレスレぐらいはあっていいです。それでまず上前側から決めますね。上前というのは先ほど裾よけのところで説明しましたが、上に来る方ですね。綺麗なところですね。そこを決めます。で、上前の幅は、正面から見たときに、お子様の太ももがですね、綺麗に隠れるぐらいのところ。そのぐらいに決めます。それから下は、長さは、足袋を履いていますが、この足の甲ですね。足の甲スレスレぐらいのところ。そのぐらいを目安にします。で、上前が決まったら、またこのテンションを絶対に緩めないようにして、左側を、ちょっと上前を開いて、左側を持っていきます。この持っていくときに、今度はこの左側の布ですね、少し持ち上げる。少し斜めに上げながら持っていきます。裾を斜めにします。これなんでかっていうと、ここが下がっていると歩くときに裾を踏んで危ないのでね、上げていきます、徐々に。そして、この斜めに上げてくるんですけど、さらにもうここでぐっと上げてください。それで、お子さんが結構思い切って15センチぐらい上げちゃって平気ですからね、ぐっと上げてください。それでこの余ってる布をずーっと後ろに持っていかないように。脇まで行ったら、でぐっとちょっと入れ込んでテンションかけます。そして残っているものは手前に折り返します。あります？上げて、ちょっと送って、ぐっとテンション。そして、余ってるものは手前に折り返します。これで上前をかぶせていきます。こうですね。で、上前が今かぶさります。ここまで来たらもうこの左手は、離してもう大丈夫ですから。落ちません。手を緩めちゃダメですよ。テンションを緩めちゃダメなんです。こういう状態に今なっています。はい。これで、着丈が決まりました。で、ここに腰紐をして、落ちないように留めていきます。が、この端ですね。着物のこの端のことを、つまと言いますが、この綱をですね、少し上げるんですよ。ここですね。ちょっと上げます。床に対して平行に来ていて、この端だけを上前は少し上げます。で、この端を上げることによって、歩くときに歩きやすくなりますし、大人の場合も上げます。で、子供ですから優雅さは求めませんが、大人の場合、ここをちょっと上げることによって、歩くたびにこのつまが上がるんですね。そしてそれによって、なんか優雅に見えて、着姿が美しくなります。で、そういう風にします。そしたら、この腰紐で、真ん中持って平らにしますね。
でここでよじれたりしないようにして気をつけながら、ウエストで止めます。中心持ってここから平らに。ウエストに締める紐は、割としっかり結んでも苦しくないんです。だからあんまりここはね、緩くしないでください。緩くしちゃうと、崩れますからね。ここは割としっかり、しっかり限度はありますけども、苦しくならないです。そのために補正のタオルも巻いていますから、タオルがクッションになってくれて、よく締まりますし、それから、このうちはそんなに苦しくないですよ。直に結ぶと苦しいですけど、タオルがね、補正タオルが入っているので大丈夫です。そしてここは、片鼻に結びます。もうしっかり結びたいので、片鼻結びをしてください。片鼻結びというのは、蝶々結びの両方じゃなくて一方だけがこんな風に輪になっている。こういう結び方のことを片鼻結びと言います。これで、この着丈が決まりました。で、着丈を決めたら必ず一度めくってくださいね。上げたつもりが落ちていたってことがあるので、本当に上がったかどうかをめくってみて確認します。上がってますね。で、それで閉じておきます。こういうふうにしてください。で、腰紐を結んだら、必ず、この後ろですね。ちょっと回しますね。この後ろ側を必ず見てください。ここが腰紐を結んだ時にね、食い込んだり、いろいろになってる場合があるので、ここをきれいにね、もし、今はなってないですが、ここが、布が入り込んでしまったりしてる場合もあるので、だからこういうのきれいに、もしなっていった場合は、きれいに直します。ここもあんまり深いシワができていると、ここにお箸折りの下から響いたりするので、そこはきれいになるようにしといてください。今はきれいなんで大丈夫です。で、そしたら下ろします。上の布ね、余ってる布を下に下げて、きれいに下ろしてください。後ろ、きれいにします。はい。そうですね。この部分がお箸折りになるんですね。そしたら、ここでですね、この袖の振りの部分ですね。とても振り袖で長いので、襦袢の袖と着物の袖をここで合わせます。振りをね、合わせてあげます。で、この時にね、揃えますでしょ？そしたらここ持ってて、角も合わせるんですね。そしたらね、こっちの角度をね、少し上げるんです。持ち上げる。そして、揃えますね。振りと振りとを揃えます。こんな風に合わせます。でね、合わせたら、このたもとの裾を上に持ち上げて、ちょっと振るんですね。そうすると、やりやすいですね。で、元まで合わせてください。で、反対側も同じようにします。今度は、この襟をきれいにしていきます。で、この襟なんですが、この襟を合わせますね。そしたらこの襟先がずーっとつながっていって、襟先のこの下の方ね、先の方ですね。この部分が最終的にお箸折りになります。で、この七五三の7歳のお祝いというのは、別名、帯時の儀と言います。この帯時の儀という意味は、子供はね、7歳までは、昔は皆さん着物で生活してたでしょ？で、7歳までは子供なので、いちいち、長い着物を引きずって歩くのは大変なので、ここでね、
上げをして、ついたけに縫ってあったんですね。で、縫って、そして両端に紐をつけて、もう羽織ればガウンみたいに着られる状態に作っていたんですよ。で、7歳になると、ここからは、大人の女性の第一歩っていう風な意味合いでお祝いするんですね。まあ、それだけではないですけども、そういう意味があるんですよ。それで、帯時の儀と言って、祝います。なので、大人の着方と同じに着せるんです。ですから、ここでおはしょりを作ります。おはしょりを作るときに、こう2枚今、こう重なってますよね。これを一度にはしょると、ここが何層にもなってもたもたなるんですね。なので、これをね、上前だけに、一重にしたいんですよ。なので、ここでね、できればコーリンベルトを使うと楽にできます。で、コーリンベルトってこういうものなんですね。これは大人用なんですが、子供用も市販されてますが、お母様が使ってるこういうね、コーリンベルトをお持ちなんだったら、これで十分対応できますから、これで止めるわけじゃなくて、おはしょりの処置をしたいだけなんで、これはもう止まってればいいんで、この長さだけね、調整できるので、調節するようにするといいと思います。それからもし、コーリンベルト何本かあるわっていう方は、この留め具の部分ね、ここが柔らかいものの方がいいですよ。お子様にする場合。これはまあ男性用なんですけども、こういう金属でできているものもあるんですね。で、金属のものだと硬いので、ちょっと痛くなりやすいですよね。だからできればこういうプラスチック製の柔らかいものを選ばれた方が楽です。で、これを使ってここをちょっとめくりますね。こういう状態になってるんですけども、ここをね、こうなりますね、下前が。そしたら、ここね、まず、このあたりで、このあたりかな。あんまり高い位置でやらない方がいいです。この辺ですね、こう、溝打ちのもうちょっと下ぐらいの位置。この辺ぐらいに、この先、で、これ二重になってるところと一重のところありますでしょ？一重になってる方で止めます。で、これをこうね、止めるんですね。そして、この溝落ちのもう少し下あたりに、この角度を上に向けないように、下方向に向けます。クリップの向きですね。方向を、で、あまり深くしないようにしてパチンとこう止まりますから。で、これがどうして楽かというと、ここ持ってて、この裏側に布が余ってますから、これをね、上に持ち上げるんですよ、ずーって。持ち上げて、そしてこうするんですね。で、これを紐だけでやろうとすると、結構お子さんを着せる場合は、ちょっと慣れてらっしゃるんでもやっぱりコーリンベルトを使った方がいいと思いますね、お子様の場合ね。で、こう、上げてあげますね。そうすると、この下前の部分が、なくなりますね、おはしょりが。こう、上に、ここに来ちゃいますね。で、ここがなくなるんですね。で、あとは、ここはもう、こうずーっとこう下ろしていって、こっちにこうね、こう三角に、こっちは被せて、こういう感じですね。こんな風にして斜めにします。ここにね、穴が開いてるのね。ここの穴のことを見圧口と言います。でこの穴からコーリンベルトを出すんです。この時にねじれないように気をつけてください。平らになるのでひっくり返らないようにね。こう出すんですよ。ここのことを見圧口と言います。で、ここからコーリンベルトの紐をこう引き出します。こんな状態。で、それで襟をこう合わせますね。こう広いところで2センチぐらいですね。出して、可愛く着せてあげるといいと思います。それでこう見圧口から出したベルトは、
そんなにきつくしなくていいので、ずーっとこう後ろを通っていって、ずーっとこう持ってくるんですね。で、反対側まで持ってきます。この時にねじれないように気をつけてください。平らにずーっと持ってきます。で、ここでですね、一旦、ここにちょっと、預けておくというか、ちょっとこの辺りに止めてね、手をフリーにします。こういう状態にします。そしたら、この襟を、決めてください。大丈夫かな？こんな感じですね。こんな感じに出します。そしたら、ここで、この仮に留めてあった後輪ベルトを、この挟んで留めます。でこの時にこう上からこう触ってみてね、この辺に下のさっき留めた後輪ベルトがあるんだなっていうのを手で確認してください。で、ここと同じ高さ、同じ位置に反対側の後輪ベルトがいます。この位置がずれてしまうと、襟が後になってこうずれてきてしまうのね。で、これはもう必ずこう下方向です。下方向に留めてください。こんな風にして留めます。で、留めたら、必ずまた後ろも確認してくださいね。結構後ろが、この後輪ベルトをしたことによって、また後ろがシワができたり、それから接中心がずれたりしやすいんですね。なので、これちょっとチェックします。この接中心が、このベルトを持ってくるときにずーっとね、引っ張られて、こんな風にこう、曲がっちゃうので、これをまっすぐに直します。こう引っ張って、ちょっとこう引っ張ったりなんかして、ここにもしおしわが寄ってたら、おしわもきれいに、こんな風に直します。そしたら胸紐で固定してください。ここは、中心を持って、脇から中の空気をこう抜くような要領で上からスーッと滑らせます。そして、胸のすぐ下のあたりで、クッと入れて、そして後ろでクロスでキュッと締めます。そしたらスーッと平らに持ってきます。左右どちらかに振ってください、必ず。着物の襟の合わせと同じに重ねて、できれば、ここに襟がありますね。この上で、留めた方が痛くないですね。で、今こうやったら、こうやりましたけど、これコツです。緩まないです、こうやると。こう立てる。一回立てる。そして、片鼻で結びます。これで着付けができましたね。で、そしたら、また後ろね、何度も、あれですけど、大事なんで、ここをきれいにチェックします。おしわがないかなって、こう、きれいにしてください。はい、今、着物を着せて、胸紐を結んだ状態です。そしたら、ここからお箸折りを作っていきます。この部分にお箸折りを作りますね。それで、胸紐をこう結んだときに、最初に後輪ベルトしましたね。後輪ベルトの位置をあんまり高くしない方がいいですよと言ったのは、この関係性が出てきます、ここで。後輪ベルトの位置があまり高いとですね、この胸紐と重なってしまうんですね。重なってしまうか、あんまり逆に、もっと高かったりすると、ここに出ちゃったりすることがあります。響いたりすることがあるんですね。なので、後輪ベルトはあまり高くしない方がいいです、位置を。ここにちょっと回します。ここにあります。
胸紐があったら、この胸紐のこの下ね、見えるかな、ここに出てるんですね。だから、後輪ベルトの上に胸紐が来てるって感じですね、今。こういう状態にします。これを同じ位置にしてしまうと、胸紐で後輪ベルトのこの、金具というかクリップの部分ですね。これをぐっと押さえつけてしまうので、痛くなります。こちらもこの胸紐の下に後輪ベルトが来ています。だからこういう状態にするために、後輪ベルトの位置は最初に考慮してください。で、今こういう状態になってます。そしたらここからお箸折りを作ります。お組線を揃えてください。ずっと一本通ってるみたいに、一本に通ってるみたいにするってことね。こう揃えて。ちょっと上げてみますね。こう、長いところをこうやってね、託し上げるんですね。はい。託し上げて。こっちもですね。こういう状態にします。そして、この時に、ここの線をこう一本につなげるってことです。これがお組線です。これは大事なポイントなので、必ず揃えてください。それからお箸折りの角度ですけども、これは基本的にはまっすぐに、床に対して平行ですね、に持ってきます。で、寸法が短いとかでどうしてもまっすぐならないっていう人も中にはいると思うんですが、その場合は、こういう状態は別に構わないんですよ。大人ですとね、粋な感じに見せるために、平行にできる長さはあるんだけど、わざわざこっち方ちょっとこう上げて粋に見せたいって人もいるぐらいなんで、普通は、ここは、平行に持ってくるのが基本ですね。後ろは、こう前からずーっと持ってきたのが繋がってきますね。この時にもしこうシワがあったらここもきれいに前のお箸折りに幅に合わせて後ろのお箸折りも作っていきます。それでずーっとこう持ってきますね。そしたら布が余りますから、着物って余るように作ってあるんですね。その人のジャストサイズにはなってないので、必ず着せつけていくと余りが出るんですよ。で、その余りは、ここの、こう持ってきたら、脇に全部こう寄せてきて、こっちも極端に余る場合は、ここでこう返して、かぶせて、調整してください。で、こう持ってきたら、こんなになってますね。そしたらこれを、こう、平らにするんですね。平らにして、ここの中に畳み込んでしまうんです。こういうふうに入れ込むんですね。で、くちゃくちゃにすると汚らしいので、こう畳んで平らにします。そして上をかぶせます。そうすると、ここがずっとこうつながる。下がつながってくれるんですよ。わかりますか？こういう状態ですね。ここつながりましたでしょ今。も絡めるぐらいで大丈夫ですね。軽く絡める。はい。これを箸折りていきます。これはちょっとこう幅広のね、伸縮性のあるベルトなんですけど、今日はこれ使いますね。で、前から押さえます。で、こんな感じになります。で、この時に、チェックポイントなんですけど、
このチェックするポイントは絶対間違えちゃいけないっていうのはもちろん襟の合わせはもちろん間違えちゃいけないですね。それはまさかないと思います。で、ここが真ん中に来てる、中心に来てるか、襟のそれぞれの合わせ、チェックしてくださいね。それから奥見線。これがちゃんと一本になっているかどうか。ここはしっかりチェックしてください。それで、作り帯をしていかれる方はもうこれで終わりです。あとは、作り帯をつけていただければいいだけなんですね。私が作り帯を持っていないので、ちょっとね、主人からお借りしてきたんです。夏のこれは夏の大人用の、浴衣の作り帯ですか。あれをちょっとね、お借りしてきたんですね。構造的には同じことです。こう、帯があって、端に紐がついてるんですよ。で、この紐をね、紐を巻いて前で結んで帯にしちゃうから、どなたでもできます。ご視聴いただきましてありがとうございました。今回の動画では着物を着せましたから、次回はこの上に付け帯をつける場合の付け帯の付け方についてレクチャーしていきます。もしこの動画が参考になった場合は、チャンネル登録、そしてグッドボタンを押していただけるととても励みになります。ではまた次回の動画もよろしくお願いいたします。